モノマネやります。残業で疲れて帰ってきた30代後半の一人暮らしの独身男性。ああきちかった今日も。田中さんマジ仕事押し付けんなって。もう夜の9時半やん。飯食って風呂入ったら明日も仕事か。ああもう考えたら嫌になる。とりあえず一杯飲もう。プシッゴクゴクゴク。かあうめえ。仕事終わりのビールはたまんねえぜ。ああ昨日マリメつけたまま寝ちゃったな。久しぶりにトロールコースでもやってみるか。そういや最近 YouTube のショート動画でピオキングっていうやつはよく見るんだよな。あいつうるせえんだよな。ちょっと動画見に行ったらさ、トロールコース開始して開幕なんとかってよく言ってるんだけど、僕もちょっと引っかかったら言ってみようかな。ホッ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 。開幕カーニバルどうですかね、30代後半の一人暮らしの男性の方、こんな感じで毎日を過ごしてないですか。じゃあここは USB 記録を取ってみる。ほなそういや今日もいつものところでランチ取ったんだけど、その時にねささみフライだったんだよね今日のランチが。それ食べた途端よめちゃめちゃ腹下して、もう今日トイレ4回ぐらい行って。マリーも言ったみたいだね。ごめんね汚い話をしてしまって。でもその時に思いついてしまったのよ。今日のオープニングは残業で疲れて帰ってきた30代後半の一人暮らしのモノマネをしようって。分かってんだ魚、そこに来ることは。キノコ様、このオープニングが好評だったら別パターン用意しておくけど、どう？やめとけやめとけ、誰も見てねえよそんなオープニングなんか。じゃあここで記録を取って、このまま左には行けないと思う。隠しブロックがあるんだろ。分かってる。いやこれ上が実は正解みたいな。うわすげえ怪しい。上一旦行ってみる。そういやこのトロールコースね、マリメ自警団っていう日本人の方なんだけど、もうめちゃめちゃ面白いね。たった2画面しかしてないんだけど、もう面白さが詰まってる。じゃあここは上か下か、上を信用してみるか。これで合ってんだろ。なんで僕はこういう運命をいつも辿るんだろう。頼むやり直し聞かせて。あ、ワンチャンやり直し聞くんじゃないこれ。あってやつ、ここで鉄球が出ないね。いや、左上が実は正解というパターンもあるよ。誰だ。ご苦労様ですマリオ。いつも2分の1は外しまくって。じゃあ今度は下からでいいっていうことでしょ。あ、ちょっと待って、今気づいたんだけど、あの浮き輪見て目パチパチしてる。ていうかこれ、こっちも一歩通行あんじゃねえか。あーなるほどね、これで上に行けばいいっていうことなんじゃないかな。やもう全ての鍵は揃った。ここで P スイッチを鳴らして扉に入ることによって先に進めるルートが変わってる。サンキューベリーマッチングアプリケーション。僕はもう全てお見通しなのさ。これが本当の博多投資もんだね。つまんねえし意味もわかんねえんだよ。やめておけそんなギャグ。福岡の人しかわからないかもしれないから。みんな博多通りもんっていうお菓子知ってるかな。じゃあここは下から取っておく、このトゲメット。そしてオンオフをして右に行く。あ、ここ足場ないんだ。この場には足場にしろっていうことか。いやこれ合ってる本当に。いや全然合ってる合ってる。ここ罠の引っかかりようがなかったんじゃない。そしてここは下って書いてるな。あっ、いやこれは兄貴下に置ける。オッケーオッケー、余裕すぎる。ここは2分の1か。左と右どっち行く。左だ。こっちが正解だ。ここさ実は右も違うんじゃないかなって思うんだよね。右にブロックがあるじゃん。ここすぐ怪しい。ジャンプするふりしたら開かないな。本当に右でいいのか。頼む、一番右から行こうか。こっちが実は正解。こちらの2分の0じゃんか。2分の1回ヒレディが来たわよ。ここは右に行ったらいけないということから、この土管にもう一回戻っていく。これで先に進めるんだわきっと。お前も骨になってる。わからない、ここの行き方が全くもってわからない。右も左も隠しブロックあるからダメ。そしてこの中隠しブロックとか、あ、左上なんかあるんじゃないここ。うわ、なんもないの。右がね怪しいんだよな、ブロックがあるからさ。そしてカチャカチャなんか言ってるでしょ。ゆっくり上がってみる。それかこの線のところだけバブルを出せみたいな、そういう。今なんか変わったね。あーなるほどね、ここにリュートが落ちてきてくれんのか。時間ポイントゲットだぜ。ピカピカチュウ。きたねえ、諭したピカチュウだな。チャンネル登録お願いします。じゃあここもしゃがんでおくよ。それでいいでしょ。いいわけねえだろ。じゃあ左下か。いや左下は罠だ。この場所で何もしないでいい。シオヤジとマリーの社会科見学。もうダメだ、石橋のマリーシリーズ今日をもって引退したと思います。完全にネタ切れだね。ここはフラワー取っていいと見せかけて取らない。僕は雲の方に行く。あのフラワー怪しすぎるよ。そうして右側に行けばいい。そういうことなんじゃないのか。え、ほんと合ってる。うわー、なにこのバネ。え、誰が僕をやってくる。バレーフューチャリングバブル。
右下のフラワーはダメっていうことが分かった。じゃあ左の土管が気になる、こっち行ってみようか。あ、入れるんだね。こっちが実は正解っていうわけじゃなさそうだ。え、これ新耐久？あ、なんか新耐久だよね、絶対に。いや、めちゃめちゃ面白そうなんだけど、これどうやってやられればいいんだろう。これ左下いけないよね。あ、右にバブルが出てきてるよ。あのバブルに当たればいいっていう感じか。いや、全然余裕。分かってた、こんな新耐久マジで得意だからね。さあ、バブルが来るがいい。新耐久飯を食べるだー。じゃあここは右ダッシュだね。右ダッシュしておいてバネが出てくるのをかわす。そしてこのまんまこの勢いでもういっちゃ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 い、このまんま右ダッシュって武器物トロールコースはゆっくり行くことが大切だっていうのが分かったね。え、このペースいいじゃん。何、え、右に行かせないようにしてる。あ、左もあるんだね。左の土管、いや、どっち行こうか。左行ってみる。こっちが実は正解じゃないね。たまには2分の1合わせてくれよ。あなた降りてくれんでしょ。どこ行ってんの、こっちに来いって。もう次絶対に下に降りてきてよねえ。なんでそこ待ってんの、早く降りてこいって。こっちは待ってんだよ。もうそのまま一番下まで降りてきて。そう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 、あと1回、あと1回でいいから。もう何その仮面、仮面レスラーなんつってクソつまんねんだよ。ほらつまんないからどっか行ったじゃん。もうここ飛ばしていいかな。これ1対1段しか降りてこないでしょ、あの仮面レスラー。次で降りてくるのを待っておこう。早く降りてきてなあ。早く降りてないと僕怒っちゃうよ。噛んでしまったけど僕怒っちゃうよ。じゃあここは右ダッシュして進む。そして右に行き過ぎないようにするからの、土管の前のこの砲台壊れるんじゃないのか。あ、だいたいそんなことだと思ってたよ。そして上のハテナブロック絶対叩かない方がいいよ。でも叩いていく、そういう勇気を見せつけるよ僕は。ナイス勇者ピオキング。そしてここは左に行けばいいと。いや全然余裕だった。そしてこっからどうすればいいんだろうね。絶対何か出してくると思うから、右か左か風を信じようか。あ千の風に、千の風になって。いや合ってる合ってる合ってんのこれ。オンオフは、え、オンオフさせてよ。いや、あらちゃんはいいんだって、頼むって。オンオフさせて、もう一回戻ればオンオフしてくれるみたいな。いや、そんな甘いことはないか。これもしかしたらさ、左のリフトの方から行ったらオンオフしてくれたんだろうね。いや悔しい。いや、こっから一貫は引っかからず行けばいいだけ。これもう終わったんじゃないのか。大丈夫だ。そしてここは走っていく。いや、走ってったらまずいね。弓矢で行こう。多分どっかに隠しブロックがあると思うんだよな。今日は賢いよ。もうこうやってね、ちまちま行くことがトロールコースでは大切なんだよな。そして上か右か、いやもうわかんねえな。適当に上行ってみるか。そして話由来しました。じゃあ左行ってみる。こっち行けばオンオフは変わるシステムになってんじゃない。そしてあの中間ポイントが取れるみたいな、まあ、そんなことだと思うんだけどな。え、なんかどこも行けないんだけど。え、降りないよ。え、ジャンプしてみる。あ、なんもなんないね。え、じゃあ左ダメなの。え、右で合ってんのかな。こっちでオンオフ変わんないよな。ねえ、ここ右に行けばよかったみたいな。そしたら、あ、オンオフ変わったね今ので。なるほどね、あそこ左に行くんじゃないで、右に行けばオンオフが変わったのか。右か真ん中はパックが出るから一番左から行こう。そしてどっちも閉じこまってるよね。下行ってみる。上は絶対無理だもん。ああ、なるほどね。そこでドスンやられてくれんのね。ってなったらよ、あの左のドアめちゃめちゃ気になるけど、今のバネ絶対ドアの方に行かせようとしてた。なんでこっちで絶対合ってるよ。さあ行こうか。そのバブルも読んでるよ。何が出てきてると思った。マジで今日サイキングだね。いや、そのバブルの意味わかんない。じゃあドアに入っていきましょう。ここ一つも引っかからなかったね。やめろー。くそ、このドアが気になる。このドアは何なんだ、何があるんだここには。面白そうな新耐久じゃないか。あ、でもこれは全然余裕だよ。僕もうマジでバネ系は得意だからね。見てて、もう全部一発で。ちょっと落ち着け落ち着け落ち着け。オッケーオッケーオッケー。もう無理やりでいいから、無理やりでいいから言ってくれ。もうそのまま左ダッシュ。最後手強いなこの丸丸が。ぐらーいけね。ちょっとこれマジで、あのタイミング見ていった方がいい。闇雲に行かない方がいいよ。ちょっと落ち着こうや。はい。振り出してじゃねえか。もうほぼ振り出しに戻ってんじゃねえか。バレ頼むって、落ち着けって。ダメだ、ここで一旦落ち着きたい。ちょっと落ち着こう。オッケーオッケーオッケー。そしてここで右にダッシュ。
うん、もう落ち着けば余裕なんですよ、こんなもの。わーわーギャーギャー騒がなかった余裕みたいな。またここじゃねえかいや、えらい目にあったわ。もう興味本位で行くもんじゃないね。じゃあさっきのヒントはここを叩いたら何か出る。ボム兵か。このボム兵を出すことによって何か変わるんだろうね。あー、ここにトゲゾウが出てきてくれんのね。そしてこのトゲゾウ被ってたらさっきのブラバーを倒せるって感じか。いや、めちゃめちゃ巧みだね、本当にこのコース。それはわかるか。楽しいわこのコース。このコースね、僕結構好きな方かもしんない。難易度は結構難しいんだけど、めっちゃやりやすいっていうのかな、わかりやすいしね。ちょっとわからない部分も結構あるけど、じゃあこれで先に進めないね。大逆転成功。ただ僕は読んでいる。あそこまでしてくるんならもうゴールは近いんじゃないかなっていうことに一旦バブル避けておこうか。そしてオンオフをした状態で、このあれ下いけんくね、これ。え、あ、やべ、積んだ、見ました僕ちょっと待ってくれ。え、あのドアに行くんじゃないの、リンクの剣のあるさ。いや、それはいいんだけど、誰か僕をやってくれ、頼むって。ガマ発見しました。いや、僕ね、戻ってくるとき思ったんだけど、もう右行ったら左には帰ってこれないね。で、ヒントにさ、あの扉に入れって書いてたじゃん。で、ここでドッスンがやられるときにオンオフがなってるのよ。だからさっき左から入ったけど、今度は右から入れば正解みたいな。これでなんか変わってるんじゃないかな。ちょっとここあれだから早送りしていい？さあ、今のバネ地獄抜けてきたね。これでなんか変わってないかな。ほらほら、やっぱなんか変わってるよ。こっちがゴールだったんだ。さあ、どこにあるのゴール、頼む、ゴールよ。これ右にあったら押し出されてゴールができるみたいな、そういうことだろ。僕は知ってるよ、あの扉の先。いや、どうだろうこれは。ちょっと待ってて、ふさ、いや、塞いでないね。隠しブロックはないようだ。こっちはないようだ。この上はあるのか。ということはこれ全部いけないんだろ。あの扉からいけっていうことだね。あ、なんかいけそう。ちょっと待って、いけるいける、ちょっと待ってくれ、これガマなんじゃない。いや、正規ルートで行きたいね。ごめんみんな、ゴールできたんだけど、こっちで行ってみるわいや、まだ全然ある、まだ全然あるよ、チャンスは。ずっと P が鳴ってるもん。こっから先にゴールまで連れてってくれるみたいな、そういうことだと思います。やっぱりね、多分この扉の先はゴールだと思います。違うのかい。サンキュープレイングって書いてんのかな。サンキューフォープレイング、なんてか、タイ、フェイスごめん、最後読めないんだけどNY なんとかって書いてたね。これでゴールできるっていうことか。どうもありがとう。エンジェルフィー戻ってきたよ、ここまでちゃんとズルもせずに。じゃあ次こそちゃんとゴールしたいと思います。やったいやー、このコース本当にめちゃめちゃ楽しかった。トロールコースの中ではおすすめできるコースですね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ10秒マリオゴールへの P 階段ということで、説明文にですね、 P スイッチを階段上に並べたので10秒以内に全て踏んでくださいって書いてるんだけど、サムネを見る感じで全ての P スイッチの上にバネが設置されてるんだよね。だからバネを踏まず P スイッチを踏んでいけっていうことだと思うんですよ。そんでこれでまだ誰もクリアしてないんだよね。チャレンジ数が214もあるんだよ、絶対ぶつけと思う。でも僕はこのコース一番乗りをしたいと思います。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.00%。 問題は P スイッチが何個あるかなんだよね。25個。ちょっとありすぎ。10秒以内で P スイッチを25個踏むだけでもきついのに、このバネの量でしょう。とりあえず踏んでってみる。いや、違うんだって、違う。今さ、バネの上に乗っても P スイッチ踏めなかったよね。あー、やっぱりバネに乗るなっていうことだね。ということはこの最小ジャンプを駆使しながらどんどん P スイッチを踏んでいけっていうことだろうね。10秒以内にさらに25個もよ。まあやること自体は単純だよな。この P スイッチをどんどん踏んでいけっていう、残り時間がどんくらい余るかなんだけど、このペースなかなか早いんじゃない。え、これもしかしてもうクリアできないね。ちょっとごめん、そんなに急がないでやってみてもいいかな。10秒でどんだけ踏めるのかがすごい気になる。10秒以内で25個っていう時点で相当難しいとは思うんだけど、このまんまワンチャンゴール。うわ、やっぱ全然届かんね。やっぱ急ぐ必要があるのか。でも分かっとけ。何を？うわ僕にとっちゃこんくらい全然ぬるゲーさ。見てて、このリズムキングの実力を。バイー。ごめん、ちょっとガチでやっていく。マジで難しすぎるこのコース。もうおしゃべりなんてしない。ワンツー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 から超特急。
ワンツーっていう掛け声がダメなんだよきっと。僕らしくない。僕らしく行こうじゃないか。酸欠になる。マジで酸欠になる。今ちょっとフラッとしたもんね。やべえやべえ。もうこれ以上変なこと続けると僕倒れちゃうから真面目にやっていくわ。さあ本気でやっていくぜ。リズム天国で鍛えた腕前、今こそ見せる時が来た。ワンツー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 。なんで最後踏めてないよ。みんなちょっと言い訳していい？こんなん無言になれば簡単にクリアできると思いません？もうネタが尽きた。 B スイッチを踏み続けるだけで喋ることなんてあんまりない。これって頼む、言ってくれ。もう喋るネタなんて僕はないんだ。頼む、あと1個。いや本当にぶつけかったよこれ。さすがまだ誰もクリアしてないだけのことはあるね。まあこれで無事一番乗り、そして最速タイムを取ることができました。高評価、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。